ットが使えるようになりますよ。女神の力見せてあげるわ。何よ、これで終わりよ。これが選ばれし勇者の力だ。なぎ払え。もうそんなに褒めないでよ。すぐ楽になりますから。ゲートが解放されます。僕の名は三剣京也だ。これが選ばれし勇者の力だ。おとなしく負けを認めるんだ。やりましたね。お手柔らかにお願いしますね。各章のノーマルクエストをすべ、昔は冒険者だったんですよ。私のお店で休んでいきますか。これで終わりよ。僕と一緒に魔王を倒そう。お手柔らかにお願いしますね。各章のノーマル、私がお相手します。あ、私のお店で休んでいきますか。これで終わりよ。これが選ばれし勇者の力だ。お店は大丈夫でしょうか。覚悟してください。おりゃの里の皆さん、はじめまして。千年に一組の踊り子ユニット、アクセルハンズ。はい、ストップ。一旦リハ止めるぞ。ここまで見てどう思う？コウマ族の観客代表アルエさんから。危ないところだったね。これがリハーサルで良かったと思うよ。リアたちの歌は胸に来るものがあります。ですが何かが足りない。爆裂成分的な何かが。お前はコウマの里まで来ても言うこと一緒だな。ユンユンと米子はどうだ。私は可愛くて素敵だと思ったんだけど。微妙。おっと、子供ながらに辛辣ですね。アクセルの街ではそれなりにお客さんも喜んでたのに、こんなに評価が違うなんて。公演場所や客層に合わせて演出を変えるべしってことだな。むしろ今のうちに気づけてよかったよ。
アルエやコメッコにリハ見学を頼んだのも感想を聞いて対策を立てておきたかったからなんだ。対策ね。だったらズバリ言わせてもらおう。君たちには致命的に欠けているものが一つある。まだ少し恥じらいが残ってることですか？もっと堂々とするとか。もっと堂々とか。60点ってところかな。自己紹介の言葉をもっと工夫した方がいいとか。当たらずとも遠からずだ。確信には少し近づいてるよ。わかったわ。グループの中でも一番可愛い私が中心的な存在を務めるべき。そう言いたいのね。うん、違うね。みんなわかっていませんね。私が教えて差し上げましょう。リアたちに足りないもの、それはかっこよさです。何言ってんの。私たち踊り子よ。可愛さ追求してるのにかっこよさなんて。ならば我が回答が真実であること、今から身をもって証明してあげましょう。刮目してみよう。これが聴衆の心に刺さる自己紹介です。我が名はメグミン。アークウィザードを生業とし、爆裂魔法を操る者。我が名はアルエ。コーマ族随一の発育にして、やがて作家を目指す者。我が名、コメッコ。コーマ族随一の魔性の妹。魔王軍の幹部より強き者。我が名は、何を恥ずかしがっているのです、ユンユン。それでも族長の娘ですか。ユンユンだけできない、ボッチ。ボッチじゃないわよ。ただ、この自己紹介ができれば友達ができること間違いなしだよ。友達が。我が名はユンユン。コーマ族随一の魔法の使い手にして、やがてこの里の王者となるもの。いつものやつじゃねえか。さてはこいつら、踊り子のリハを見て自分も前に出たくなっただけだな。目立ちたがりのコーマ族め。確かに僕たちの自己紹介よりインパクトが。これを参考にコーマ族にも受ける自己紹介を考えないと。レアアイテムがあるというから来てみたけど、なんなのよこの里は。聖剣の刺さった岩も、猫耳神社の御神体も、とんだガラクタじゃない。ん？違います、こうです。肘の角度に気をつけて。我が名はリア。アクセルの町随一の。三人とも頑張れ。コーマの里での成功がかかってるぞ。何なのかしら、この里は。この巣場。みんな、礼を言うぞ。ありがとう。また我らのショーが見たくば、涅槃で会おう。なんとか無事に終わりましたね。
里のみんなも喜んでいるようです。本当になんとかなってよかったよ。あの中二病全開の名乗りはコウマの里専用だけどな。演出も凝っていたね。サビでの爆発演出はなかなかのものだったよ。まあ舞台裏でマジで爆発を起こしたからな。爆発っていうか、あれはすごく気持ちよかったです。久しぶりに100点だったのではないでしょうか。成功するかヒヤヒヤしたけど、うまくいってよかったよ。協力ありがとな。カズマ、みんな！お疲れさん！いいステージだったぞ！君たちのおかげだ。最初は半信半疑だったが、カズマの言う通りにしてよかった。感謝を込めて握手いいかな。リア、もちろんだ。あ、私もありがとね、カズマ。僕も。いやおっと、危ない。シエロの右フックは避けた。当たり前だろ。俺はお約束通りに何度も同じドッキリで手痛い目に遭うようなラノベ系主人公じゃない。それにしてもシエロがこのままじゃ握手会は厳しいな。グッズ販売にも影響が出そうだ。人気をつけ、グッズに握手券をつけ、たくさんグッズを売る。この流れを作るための課題は多そうだ。あの、今日は一体どんなご用で？ウィズはこう見えて普通の人間ではなくリッチー、ノーライフキングと呼ばれるアンデッドの王だ。ウィズはリッチーなのに優しい子で、毎夜墓地をさまよう魂たちを天に返してあげていた。いろいろあって俺たちはその仕事を代わりに引き受けて彼女を見逃してあげることにしたんだが、俺たちのパーティーはバランスが悪い。もう少しこうメインの武器になるスキルが欲しくてさ。ポイントに余裕もできたし、ウィズのスキルを何か教えてくれないか？ちょっと何考えてんのよカズマ。女神の従者がリッチーのスキルを覚えるなんてありえないんですけど。誰が従者だ、誰が。あの、そもそも女神って。私のことよ。私はアクア、アクシズ教団で崇められている女神アクアよ。控えなさいリッチー。おい、ウィズ、そんなに怯えなくても。いえ、その、アクシズ教団の人は頭のおかしい人が多く、関わり合いにならない方がいいというのが世間の常識なので。
なんですって？このごめんなさい。話が進まねえ。このスバー、そういえばあのベルディアさんを倒されたそうで、幹部の中でも剣の腕に関しては相当なものでしたけど。お、なんかベルディアを知ってたみたいな口ぶりだな。ああ、私魔王軍の幹部の一人ですから。確保！ああ、待ってください、アクア様、お願いします、話を聞いてください。やったわね、カズマ、これで借金なんてチャラよ。魔王軍幹部の懸賞金ならお釣りが来るわ。さすがに魔王軍の幹部だと冒険者の手前見逃すわけには。違うんです、魔王城を守る結界の維持のために頼まれたんです。もちろん今まで人に危害を加えたことなんてないですし、私を倒したところでそもそも賞金もかかっていませんから。よくわかんないけど、念のために退治しておくわね。待ってください、アクア様。このスバ、つまり幹部を全部倒すと魔王の城への道が開けるとか、そんな感じか。ということです、魔王さんに頼まれたんです。人里でお店を経営しながらのんびり暮らすのは止めないから、幹部として結界の維持だけ頼めないかって。つまりあんたがいる限り魔王城には攻め込めないってことね。やっぱり退治しときましょう。待ってください。落ち着け、アクア、どうせここで結界を解いたところで今の俺たちのレベルじゃ魔王は倒せないだろう。仕方ないわね、今日のところは見逃しといてあげるわ。ありがとうございます。お礼と言ってはなんですけど、先ほど私のスキルを知りたいって言ってましたよね。おお、そうだよ、やっと話が前に進んだ。ではドレインタッチなんてどうでしょう。相手の体力や魔力を吸ったり逆に分けたりできるスキルです。なるほど、使い方によっては俺たちのパーティーの火力不足を補うことができるかもな。試しにちょっとやってみましょうか。あ、もちろんほんのちょっぴりしか吸いませんので。ふふん、いい度胸じゃない。私にやってみなさいよ。さあ、いくらでも吸ってちょうだい。では失礼します。吸えない。ほらほら、どうしたの？私から魔力や体力を吸うんじゃないの？あれれ。アクア、防御を解け、そして話進まんから吸わせてやれよ。このスバ、よし、習得完了。あのアクア様、アクア様に触れていると手がピリピリするのでそろそろ離してほしいのですが。
手が熱くなってきて。消えちゃう、消えちゃう。私、消えちゃいます。どさくさに紛れて何してんだ、やめろ。助かりました、カズマさん。もう少しで浄化されるところでした。ウィズがなんだか薄くなってるのは気のせいだろうか。ごめんください、ウィズさんはいらっしゃいますか。キャラエピソード。元は貴族の別荘だったらしいですね。しかし除霊の報酬としてここに住んでいいとはやけに太っ腹な大家さんだな。ウィズは町では高名な魔法使いで通ってるらしくてさ、よくこの手の案件が持ち込まれるんだそうだ。これで安心して冬を越すことができるってもんや。災い転じて福となすとはよく言ったものね。大家さんが言うには払っても払ってもすぐにまた霊が現れるらしいぞ。任せなさいよ。なんせ私は女神にしてアークプリースト、言ってみれば対アンデッドのエキスパートよ。お前が張り切ってんのが一番の不安要因なんだが、まあいい、掃除して今日はここに泊まるとするか。このスバ、トイレ行きたい。お、こんな人形この部屋にあったっけ。いや、絶対なかったよな。怖っ！アクアがお祓いしたはずなのに、この後急に人形が喋り出したりなんてベタな展開！メグミンかよ、危うく漏らすとこだったぞ。こちらのセリフです。というかアクアはどこですか。人形があちこちで動いているので、一緒にトイレに。お前もかってやばい、さっき叫んだせいで限界が。なあメグミン、あっち向いて耳塞いでてくれ。ちょっと失礼して窓から。ダメですよ、自分だけスッキリしようとするなんて。おい何してんだよ、話してくれ。さもないと俺のズボンが大変なことになる。私たちは仲間じゃないですか。トイレだろうとどこだろうと行くときは一緒です。話せ！こんな時だけ仲間の絆を主張するな！どうしてもと言うならお前はこの空き瓶にでも！今、とんでもない
ことを口走りましたね。空き瓶で私に何をしろと。させませんよ。私もカズマが用を足そうとしてるところを後ろから揺らしてやるぐらいは。人形が増えてる。早くここを離れるぞ。このそば。隠れてるのも俺の暴行ももう限界だ。このままいっそ仮眠にするか。黒より黒く、闇より暗き漆黒に、我が深紅の金光を望みたもう。何唱えてんだ！この屋敷ごと吹き飛ばす気か！やるしかないか。めぐみ、ここは俺に任せて走って逃げろ。ドレインたちで人形どもの魔力を吸い取ってやる。あら、かかってこいや。後でうちの狂犬女神消しかけてやんぞこら。え？アクア、大丈夫か？カズマが急にドアを開けるからだぞ。ご苦労様でした。悪霊を退治したということで臨時報酬が出てますよ。でも、なんでそんなに悪霊が集まってきてたんだろう。それが、あの屋敷の近くの共同墓場に誰かがいたずらか何かで巨大な結界を張ったそうなんです。それで行き場をなくした霊があの空き家に住み着いてたみたいで。おい、心当たりがあるな。いいえ。以前ウィズに墓地の除霊を頼まれてたじゃないですか。でもしょっちゅう墓地まで行くのってめんどくさいじゃないですか。それでいっそ墓場に霊の住む場所をなくしてやれば、そのうち空気に散っていなくなると思ってやりました。ギルドからの臨時報酬は受け取らない。いいな。はい。このスバ、カズマさん、よかったですね。ここに住んでいいことになって。ほんと、大家さんがいい人で助かったよ。ウィズにも迷惑かけちまったな。いえいえ。では店番があるのでそろそろ帰りますね。皆さんにもよろしく。あ、来てくれてありがとな。カズマ、ご飯できたから早く来て。早く来ないとせっかくのお昼が冷めちゃうんですけど。これでようやく念願の地に足のついた生活が手に入ったというわけだ。わかったよ、今行く。と、このスバストーリーはキャラとの絆を深め、デストロイヤー警報、デストロイヤー警報、機動要塞デストロイヤーが現在この街へ接近中です。
の皆様は直ちに避難を。冒険者の皆様は装備を整えて冒険者ギルドへ。なあ、デストロイヤーってなんだよ。暴走した古代兵器だ。そいつが通った後は草も残らないと言われている。機動要塞デストロイヤーは町の北西からこちらに向けてまっすぐ進行中です。到着まであと1時間。デストロイヤーって古代の魔法王国が作ったんですよね。作った方々は何か対抗策を用意していなかったのですか？デストロイヤーの暴走で真っ先に滅ぼされたらしいぞ。無理ゲー！そんな強敵駆け出し冒険者の町に来たらダメだろう！結界でこちらからは攻撃不可能で向こうからは攻撃し放題。ねえ君、何かいい案はない？おい、アクア、お前なら結界を破れるんじゃないのか？やってみないとわからないわよ。お願いします。試すだけ試してください。結界が破れた後はダメージを与えられる魔法があれば。この町では爆裂魔法が最大火力だ。どうだ、めぐみ。我が爆裂魔法でもさすがに一撃では仕留めきれないと思われ。すいません、遅くなりました。ウィズ魔道具店の店主です。私もお手伝いに。店主さんだ！貧乏店主さんが来たぞ！勝てる！これで勝てるぞ！なんでこんなに有名なんだ？てか、かわいそうだから貧乏店主はやめてやれよ。知らないのか？彼女はもともと凄腕アークウィザードとして名を馳せていたんだ。その正体はアンデッドのリッチーだけどな。それでは皆さん、緊急クエスト開始です。私はこの地の住人を守らなければならない。この町の住人たちは気にしないだろうが、私はそう思っている。お前がそんなにこの町のことを気にかけるなんて、何か理由でもあるのか？私の本名はダスティネス・フォード・ララティーナという、この近隣を治めるダスティネス家の娘だ。ってことはこいつ、領主のお嬢様ってことか？それに、ララティーナって。領民の暮らしを守ることは、私の義務であり誇り。逃げるわけにはいかない。わがままだな。でも、今のお前みたいな奴のわがままは嫌いじゃないよ。カズマ。ララティーナ。そっちの名前で呼ぶな！このスバ！まもなく、機動要塞デストロイヤーが見えてきます。冒険者の皆さん、戦闘準備をお願いします！でかい！
大丈夫か？いけるのかこれ。あの結界を壊せばいいんでしょ。私に任せて。セイクリッドブレイクスペル。よし、デストロイヤーの結界が解けたぞ。今だ。メグミさん、同時発射で行きますよ。おいメグミ、柄にもなく萎縮すんな。お前の爆裂魔法への愛は本物なのか。ウィズに負けたらみっともないぞ。お前の爆裂魔法はあれも壊せないヘナチョコ魔法か。何を我が名をコケにするよりも一番私に言ってはならないことを口にしましたね。見せてあげますよ、本物の爆裂魔法を。黒より黒く、闇より暗き漆黒に、我が神躯の根高を望みたもう。覚醒の時来たれり、無病の境界に落ちし断り、無行の歪みとなりて現出せよ。エクスプロージョン。ぐぬぬ、さすがはリッチ。私をはるかに上回るレベル。悔しいです。よーしよーし。めぐみ、よくやったな。やった！俺、これが終わったら結婚するんだ。ほわっ！こんな時にフラグになるような発言はよせ！でないと悪いことが。被害甚大につき、自爆機能を作動します。乗組員は直ちに避難してください。ほら見たことかー！無理だ！町ごと吹き飛ばされるぞ！もうダメだ！逃げろー！ダクです、俺たちも避難を。私は最後まで引くわけにはいかない。領民より先に騎士が逃げるなどあってはならない。ダクネス、それに町を吹き飛ばすほどの爆弾に身をさらしているのだと思うと、なんだこのかつてない湧き上がる興奮は。いくら頑丈だとはいえ、ただでは済まないだろう。もう辛抱たまらん。カズマ、私は突撃するぞ。カズマさん、もしかしたら制御装置を見つけることができれば自爆を止められるかもしれません。ダクネスのやつ、絶対そんなこと考えずに突っ込んだよな。まあいいや、行くぞダメガミ、デストロイヤー内部に侵入だ。もう帰りたい。メインストーリーはメインクエストを。見つけたぞ、ここが動力源だ。横でミイラになってる人は搭乗員でしょうか。一人寂しく死んでいったようですね。
風化もしているし、ずいぶん前の遺体だな。おい、見てみろ、机の上にノートがあるぞ。日記ね。国のお偉いさんが無茶言い出した。こんな低予算で機動兵器を作れという無茶だ。動力源をどうこう言われたけど知るか。伝説のコロナタイトでも持ってこいと言ってやった。うわ、本当に持ってきちゃった。どうしよう。これで動かなかったら死刑だよな。動いて、お願いします。終わった。現在ただいま暴走中。国滅んだ、やっべ、滅んじゃったよ、やっべ。でもなんかスカッとした。よし、決めた。ここで余生を暮らすとしよう。降りられないし、止められないしこれ作ったやつ絶対バカだろう。おっと、これ作った責任者俺でした。終わり。なめんな！このスバ。大変です。動力源のコロナタイトが暴走を始めました。ウィズ、なんとかできないのか。そうは言ってもどうすれば。あ、転移魔法でどこかへ転移するとか。それだ。ですが、テレポートの魔法は転移先を選ぶのに制限がありまして。ランダムテレポートならすぐに飛ばせるのですが、下手したら人が密集している場所に送られることも。世の中ってのは広いんだ。大丈夫、全責任は俺が取る。こう見えて俺は運がいいらしいぞ。わかりました、行きます。テレポート。乗組員は直ちに避難してください。自爆。いやあ、大変だったわね。まだだ。私の強敵を嗅ぎつける嗅覚が、まだ香ばしい危険の香りを嗅ぎ取っている。は？動力源のコロナタイトはどっかに飛ばして。うわあ！なんだ！内部に溜まった熱が吹き出ようとしているようだな。このままでは町が火の海になってしまうぞ。コロナタイト飛ばした意味ねえ。ウィズ、もう一度エクスプロージョンを。もう魔力がありません。おい、自称なんとか、悪いがちょっと魔力をもらうぞ。お前の魔力をウィズに分けて、もう一度爆裂魔法でぶっ飛ばす。待ってよ、私の神聖な魔力を大量注入したらリッチなんて消えちゃうわよ。そうですね、確実に浄化されてしまいます。万事休すか。クックック、真打ち登場。私が真の爆裂魔法を見せてあげましょう。めぐみ、どうしてここに。俺が運んできてやったんだ。お前の輝き、期待してるぜ。このそば。よし、やるぞ。アクア、めぐみ、そこに立て。チャンスは一度きりか。頼んだぞ。今からアクアの魔力をめぐみに送り込むからな。ドレインタッチ。
な声を出すな、アクア。だって、おお、来てます来てます。これは過去最大級の爆裂魔法が放てそうです。ねえメグミン、まだかしら。もう結構な量を吸われてると思うんだけど。もうちょいいけます。あ、やばいかも。おい、なんだよ、破裂とかしないだろうな。これだけの魔力があれば今までで最高の爆裂魔法が放てそうです。いきますよ。光に覆われし漆黒よ、夜をまといし爆炎よ、我が究極の破壊魔法、エクスプロージョン。機動要塞デストロイヤーとの戦いは終わった。俺の望んでいた胸躍る冒険の世界とは程遠い、ろくでもない世界。無理な難易度の苦しい日々。でも、それは俺を成長させるための試練だったのかもしれない。長いチュートリアルだったぜ。騎士が来てる。おお、じきじきに報酬を渡そうってことか。これでようやく俺の冒険の始まりだな。貴様には現在国家転覆罪の容疑がかけられている。自分と共に来てもらおうか。貴様の指示でテレポートさせたというコロナタイトだが、大領主アルダープ様の屋敷を吹き飛ばした。はー、それはさすがに。ここはちっとも思い通りに行ってくれない。そんなろくでもない世界だった。カズマさん、犯罪者だよカズマさん。もう魔王を討伐するどころの話じゃないじゃないの。次の冒険が私を呼んでいる。ああ神様、もし次に異世界へ行く機会ができたなら、その時こそ俺がかっこよく活躍できる。そんで素晴らしい世界に行けますように。